8月6日 B29 より投下された原子爆弾は一瞬にして広島市を壊滅せしめた。市民の受けた被害は想像を絶して大きく、これこそはまさに敗れんとする日本に与えられた最後の一撃であった。9月3日、賢くも天皇陛下には長住侍従を傘下の町広島に御左遣、実情を当査せしめらる。鉄筋コンクリートの建築物をわずかに残して灰と化した広島の町は、一望目を遮るものもなく、原子爆弾の強烈な威力をただ一目に物語っている。原子爆弾の恐ろしさは、爆死もしくは熱線の火傷によって一挙に莫大な死傷を出すばかりでなく、放射能の作用により白血球、赤血球の減少によって生命を奪われるということである。爆心相生橋、敵の投下した爆弾は地上およそ550メートル、相生橋上空付近で炸裂したといわれる。家屋はすべて押しつぶされ、火を発して後をとどめず、雨のように曲げられた鉄筋の建物だけが残っている。大木もへし折られた恋の城、美城として知られた広島城も、石垣を残して天守閣をはじめ一切姿を消した。爆心から1キロ以内では直径50センチメートルの大木も耐えられないのである。